んにちは。今日は、コンプレッサーがなんか変な音するので、ちょっと見てみます。これは、イリーの2馬力コンプレッサー4気筒ですね、4発で。ワット数が1500ワット、1.5 キロなんで、20アンペアコンセントあれば普通に使えるんで。で、1分間に200リッターの吹き出し量があるから、これはいいなと思ってインターネットで買ったんですけど、一発目がなんか異音がするんですよね。買った時点で一発変な音してたんで返品交換してもらったんですけど、で新しい機械来てコンプレッサー回したら、今度は電磁弁から異音がしたんで連絡取ったら、確かパンダ屋中毒から買ったんですけど、向こうからしたらコンプレッサーを繰り返したらまた手間とかお金かかるから部品を送るんで、こちらの方で交換してもらえることできないかっていう連絡来たんで、交換ぐらいだったらできるから、とりあえずしたら部品送ってくださいよ。圧力電磁弁ですよね。自分としてはもう新品なんで、もう本当に丸ごと新品で取り替えてもらいたかったんだけど、できないことないからやったのはいいんだけど、また一発変な調子悪いから、結局やっぱり新品で全部ゴロッと交換してもらった方が良かったかなって。電磁弁取り替えてもコンプレッサーが壊れたから参っちゃったよ。値段なりなんだけどね、4万5千円だからね。4万5千円の2馬力で1分間に200リッター空気吹けばいいかなと思って、ギリギリダブルアクションも回すぐらいの力はあるから、やっぱり2馬力だとやっぱりサブタンクないとやっぱりね、空気エア持たないんで、でもそれなりにガン吹き、塗装もガン吹きでも、ガン吹きはねやっぱりちょっとエア弱いけど、濡れる範囲だよね。濡れる範囲ギリギリ。車はちょっときついかな、このコンプレッサー。できなくは、できるんだけど、ちょっとやっぱりなんていうかな、塗装のそのスプレーガンの場合はエア弱いから、ちょっと質的にあんまりいい仕上がりにならないというか、エア弱いからね。ミストがやっぱり粒子大きくなっちゃうんで、エア強いと細かくなるからね。でも最終的に磨けばあんまり変わんないんだけど、その辺はやっぱり塗装はやっぱりその人のテクニック次第だから、プロだったらできなくはないけど、でもプロの人は能率的な部分あるし仕上がり求めるから、プロだとはちょっとあれだと思うけど、素人だったら普通にこの手でも塗装は問題ない。むしろこういうコンプレッサーの方が素人が塗るんだったらちょうどいいのかもしれないね。エア強くて、プロはやっぱり時間求めるからね。車1台塗るのにそんな半日も使ってられないから、もう実際何時間ぐらいに、早い人だったら1時間で塗れるかな、全部。
人だとやっぱりこのコンプレッサーって結構時間かかっちゃうからね。まあ車の前頭灯の場合はかかるから、まあ、最終的には電磁弁取り替えて、その後賞味実動2時間ぐらいしか使ってないんだけど電話したら一発おかしい音するって言ったら、まあ保証期間内なんで1年だから、消耗部品はなんか保証効かないって言われたの。でも稼働時間2時間で保証効かないって言われてもね、だったら1年の保証いらないんじゃないかなと思う。1年間の保証っていうことはやっぱり、だって車だって1年1年でエンジンおかしくなったら多分リコールレベルだと思うね。まあターボ車は別としてね。まあね、値段が値段だからちょっとね、あんまそうかなとは思うけどね。でも2時間で壊れるの、2時間で変な音がするからさ。とりあえずちょっと中身は開けてみるんだけど、電磁弁はなんでおかしいのかと言ったら、電磁弁、圧力弁なんだけど、ここ液体シーラー、これがね、やばい何状っていうのかな、これなんかベトベトしてまだ未だにこう乾いてないっていうかこれが乾いてない液体シーラーがこのなんちゅうの隙間、まあ、乾かないから多分組み付け自体ではまだ液体状態だから、そこでテストするとこの液体シーラーがこっちの方に入って、でこのスライドノズル、まあ、圧力弁だからこう圧でこうスライドするじゃないですか。ソレノイドっていうのかな、そのシーラーがこの管路っていうか何でしょう、空間に入って、このピストンとこの側のやつにその液体シーラーがくっついて、してこの動作がうまくいかなくてリレーの方でうなってたんだよね。要は中途半端に動いてるから、リレーこっちの方でイオンがして、そのせいでコンプレッサーの片方動かなかったと、まあ、そういう故障内容なんだけど、まあ、未だにこれが乾いてないね。これは新品なんだけど、もう一個の方もちょっと調子悪いから新品2つ送ってもらったんだけど、よいしょ。3回も壊れるこれ。1回目はコンプレッサーイオンで電磁弁、2回目3回目はさらにまたイオンがコンプレッサーからすると、すごいいいんだけどね、すごいいい機械なんだけど、バラしてって硬っ。
で音静かなねタイプだからね。静音型っていうのになっちゃう。音静かなコンプレッサー。明らかに音が違うんだよね。でもうるさいけどね、普通のコンプレッサーよりは、まあ、普通のコンプレッサーぐらいの音なのかな。静音型だからこの音はねやっぱちょっとうるさいね。こっちはねそんなにうるさくないからね。静音型っていうの何型っていうの、消音型っていうのかな。でも2時間しか使ってないから。10回目。取らないだろうな。そうか。メガネチェンジしよう。チャイナだから。チャイナだからじゃなくて、もともと安く作ろうとするから壊れちゃうのかな。シナ製、中国製っていうのはなんでこんなに壊れる。値段慣れだよね。ゴミボートもほとんど中国じゃん。なんかうちのものって年がら年中壊れてるから、毎月直してるよね、うちの場合。どうなる？一発目。オーリングじゃなくてゴムの部分ね、ガスケット。次。それが、これあれだよね。これがそのなんか金属のなんだ、これが車で言えばタペットになってるのかな。リードバルブなんか前大丈夫。うん。
パッと見もうすでにこれだよね。これがおかしい。すでに回しちゃって大丈夫かな、いけるかな、見えるこれ、何かがめくれてる。ああ、これがそっか、シリンダーのあれなのかな、何かがめくれてるよね。動かしていいのかな、動かしていいのかな、やばいかな。いや、とりあえずどうしよう、一回動かすか。よし、なんか動いた。あれ大丈夫、あ、そっか、このまま抜けるんだ。よしよし、これが抜ける。ああ、ああ、これなんかもうガリガリ。へえ、ああ、これがこうか。なるほどね。こっちはなんともない。なんかあれだよね、紙。あ、でもこっちもなんか傷ついてるな。こっちもね。へえ、まあ、要はあれだよね、芯が、ピストンの芯がコンロットの芯っていうのかな、芯ずれ起こしてるから当たり強くて、そんな感じだよね。こりゃダメだわこれでついにこっちも擦れてるから時間の問題だよね。回らない。ネジ止めでやってんのかなこれ。回らないわ。こっちはいや、回らないな。うん、どうなってる
6月問題あるかな。ごめんまあこれなんかロックしちゃってるな下が。こっちはどうなってる。ダメじゃんこんな。欠陥じゃん。消耗というかな。消耗部品は保証できないとか言ってるけども、それ以前に欠陥じゃんこれこっちでもうすでにこちら側もダメだっていうことは、こっちだって絶対おかしくなってるはず。間違いない。うわなんだこれ。これはいいとして。こっちはなんともないな。こっちのモーターがダメか。押したら動くんだ。
ーター自体がダメだな。モーターがね回らない形で。多分組み付けなんだな、これ。よいしょ。硬いな。取れるかな、取る？取れるかな。着してるんだな。割りピンか。なるほどな。もうこの時点でダメじゃん、中が。取れるかなと。見えるかな。この時点でここがね当たっちゃってる。見えるかな。どこだ、ここか。あれ、どうやって撮ってるこれ。プラスこの位置見えるかな。ああ、ここか。見える。ドライバー見えるかな。ドライバーここか。ドライバーがここか。もうちょっともうここがもう当たっちゃってる。見えるかな。こうかな。ここが、この位置か。この位置から見える。ここ。そう。これがね、コンロットと当たっちゃってる。ここ。コンロットと当たるっていうことは、多分、コンロットがずれるから、芯ずれしてるから、ピストンもずれるってことだから、シリンダーに当たるってことだよね。こうやってピストン上下するけど、コンロットがあれだけ当たってる、
当たってて金属が剥がれてるってことは芯ずれ起こしてるから、シリンダーに強く当たって、でこういうふうに破損して、こんなふうになってる。こうだよね。要は芯ずれでピストンが横に当たってると、芯ずれを起こしてうまく取れないわ。こうか。ピストンの芯がずれることによってこのシリンダーに当たると、芯がずれることによってピストンが当たってピストンの金属とシリンダーの金属が擦れるということは、このピストンのコンロッドがずれている状態で当たるということは、多分ここの締め付けが悪いのかな。ここの下のね、ガチガチだもんね。これちょっと連絡しても保証してくれんのかな。消耗部品だって、消耗以前にすでに秒で壊れちゃってるよね。2時間くらいでこんな風になるなんだこれ、紙みたい、ピストンリングみたいな。これ取れないでしょこれ。こっちはいいけどこっちがダメなんだな。これ見たいけどな。どうする、取ってみる。ここどういうふうになってるか。なんかなかったっけ。取ってみるかい。
ったら見やすいわ。今だったら見やすい。見えるかな。これどこだ、ここか。これここか。この場所、ここ当たってるよね。このロットのとことね。うん、完全に血管じゃん。組み付け血管だよ。消耗品の血管じゃなくて組み付け血管。なんだっけこれ、この組み付け血管によるコンロットのズレとピストンシリンダーあたり。よし、とりあえずあれだな、これ一回戻すか。なんだっけこれ、フライホイールっちゅうの、フライホイールなのかなこれ。フライホイールフライホイール。あれでも機械いじらない人だったらそのまま送って保証外でお金払って修理して終わりだよねこれ。ダメじゃん。こんなんじゃ。完全にアウトじゃん。こんなの。まあ、これ以上ついてもあれ。コンロットか。なんて説明しよ
干だよね。製品不良だよね。消耗品じゃないよね。組み付けの時点で心ずれ起こしてるからアウツじゃん。これで保証してもらえなかったらどうしよう。だからあの時電磁弁送るから俺こっちの方でやってくれないかって言った時に機械ごと返せばよかったんだよ。でもね、初めに来た機械もね、確かこっち側がダメ、こっちじゃなくてこっち側のコンプレッサーがダメだったんだよね。どうしよう。消耗部品っていうか直感だよな。でも組み直しはさっきより少し音、あ、そっか、圧縮漏れしてるわ。あ、それであれか。
はい、以上でコンプレッサーの点検、異音がするということでばらしたら、コンロットの芯ずれによるピストン本体とシリンダーの干渉でシリンダーが削れて圧縮不良プラスイオンが起きていると、そういう結果でした。まあ組み付け不良ですよね。組み付け不良だけど保証内だから保証してくれるのかな、これ。まあ普通するよね。でも電話、インターネットのやり取りでは消耗部品は保証できないって言われたから、まあその時はピストンから変な音するよって言ったから、多分消耗部品って答えたと思うから。でもコンロットは消耗部品じゃないから、コンロット自体を押さえてる両サイドの壁に当たる時点がおかしいから、まあ、これは保証内でしょうね。まあ4万5千ぐらいのコンプレッサーだけど、やっぱりねお金払ってて、まあ、1年間の保証あるよっていうことで買ったからね、その辺をちゃんと保証してもらおうかな、電話して。メールか。なんかうちの場合は一年中物直してるから大変ですよ。なんだかんだ毎月直してるよね。今度直すのはジェノバのゴムボートも今寒いからマイナス気温だから今直してないけど、ジェノバゴムボート直して、それから2馬力船外機、オイル漏れ直して、コンプレッサーなんとか直して、あとは、まあ、メインの船の方も船体をちょっと直して、今年船乗れるかなっていう話だよね。さあ、以上で終わります。また何かあったら動画載せます。